このレアード、なんかこう張ってきますからね、球種を。さあレフトへライナーで持っていく、レフト下がって、どうだ、入りました、ホームラン。レアード今シーズン第4号。まあ、その辺マリーンズのバッターこう読みをね、いい選手多いですもんね。そうですね、もしくは4球2球、必ず抜けて真ん中に入るんですよね、そこをどうマリーンズ打線が狙っていくか、カーブをですね。打った感触は良かった、いい追加点が取れた、さあ今度は右方向、柳田諦めて打球はフェンスを越えてきました、2打席連続第5号、追加点はマリーンズ、今度は逆方向に持っていきました。まあこれこそ不注意ですよね、